この緑の光でいびきを撃退します。この光の正体はレーザーです。レーザーでいびきどう直すのって思いますよね。仕組みはこうです。いびきの原因となっている部分、軟口蓋や口外水、舌などの組織にレーザーの熱を照射します。照射された組織からコラーゲンが生成され、緩んでいたところが引き締まっていきます。この引き締まりが定着すると、空気の通り道が広がり、いびきの音が軽減されるという仕組みです。当院で取り扱っているレーザー治療、パルスサーミアは他の治療法と違って、その人の喉の状況に合わせて照射配分を細かく決めれるというところが利点になります。いびきの原因は一つではありません。いびきのせいで眠れない夜、辛い毎日を過ごしていませんか？辛いと感じましたら、まずは診察にお越しください。